皆さんこんにちは、こんばんは。のんびりおじバイク日記のしんです。今日は久しぶりのキャンプです。って言ってもね、動画では初キャンプも2年ぶりです。予定は何回か立てていただけんね。ずっと行けんかった。だから楽しみです。今日行くのは静岡県の川根本町にある池の谷ファミリーキャンプ場。家から2時間弱のキャンプ場でのんびりしたいと思います。久しぶりのキャンプでワクワクが止まりませんが、安全運転を心がけてのんびり参りましょう。お、パラグライダーがお出迎えしてくれたよ。嬉しいね。今年はまだ紅葉早そうだな。いつもだったらもうすごい紅葉してんのにね。なんだ今の、びっくりしたな。結構いるな。
아까 도 같은 거 알아. Go, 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 go.最後までご視聴ありがとうございました。今回はここまで。また次回の動画でお会いしましょう。それじゃあね、バイバイ。